いらっしゃいませ。話や本舗へようこそおいでくださいました。さあ本日も、ほんの短い時間ですけども、当店のお話で少しでも楽しい時間をお過ごしください。よろしくお願いいたします。小学校へ上がったぐらいの頃なんですよ。当時住んでた、家っていうのがですね、うなぎの寝床とまでいかないんですけども、あまり横幅のない縦に少し長めのお家でして、1階が、玄関があって、すぐそこがキッチンなんですね。でその向こうに和室が2間続いてると、奥にね。でその一番奥の和室にですね、サイドボードが置いてあったんですよ。で当時親がね結構いい値段のものを、買ってきたらしいんですけども、見た目もねなかなか立派なんですよ。サイドボードのその上にですね、いろいろいろんなものを絵を飾ったりとか置物を置いたりしますよね。そこにねこれぐらいの、飾りといいますか、長寿を願ってね、翁と大名ですよね、おじいさんとおばあさん。そのお面を2つニコッと笑ってるね、本当ににこやかなそのお面の、飾りみたいなものをですね、置物といいますか、壁なんかにも吊るせるんですけども、後ろに紐があって、それを、そのサイドボードの上に置いてあったんですよ。でね、ある日なんですよ。私は学校から帰ってきて、で家一人なんだな、親は2人とも仕事に行ってて、でうちの、姉はまだ学校から帰ってきてね、私がその部屋に、その一つ手前の部屋がですね、和室なんだけど今になってて、みんながそこで食事したりとか、あとテレビがその辺にあったんで、そこでテレビを見るわけですよ。でその奥の部屋っていうのは、そのサイドボードが置いてある部屋、仏間ね、仏間であったり、当時の大きなステレオが置いてあったりとかですね。であと両親の寝室になってたんですけども、あと床の間があってと、そういう部屋なんですよ。でその一番奥の突き当たりにサイドボードがあって、でそこの部屋ってあまりはね私入らなかったんだな、当時子供ね。親は寝室になってるし、レコードとかね、結構その貴重なものを置いてる、あと仏壇もあるしと、ちょっと敷居が高いわけですよ、子供ながら。だからあんまり入らなかったんだけども、親がいない時にね、ちょっと冒険心みたいな感じでその辺入ることがあった。で入って、でそのサイドボードのその上のさっきの翁と大名のその飾りですよね、それを何気なく見たんだな。そしたらですね、色はね木でできてるお面なんですよね。だからなんていうの、もう濃いブラウンなんですよ。オーク材か何かでしょうかね。それがねブルーに変わったんですよ。青ざめた感じなの。鮮やかな青じゃなくて、青ざめたねかすれたようなね青の薄い感じで、色はぶわーっと変わって、でその次その翁と大名の表情がですね、ぐにゃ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 と柔らかくなったんですよ。木でできてますよ。で表面テカテカしてますよ。艶があって、見るからに硬質硬いっていうのは分かるんだけども、それが色が青ざめた後にまるでゴムか何かでできてるかのように、まるで本当に人間の皮膚のようにですね、ぐにゃっと柔らかくなったんですよ。でそれでその2人の同時に2人分がぐにゃっと変わって、そのぐにゃっと変わった状態を私のぐっと見たんですよ。これでもう肝つぶしてダーッでその部屋から飛び出て、でね、そこ襖を開けてその部屋入るんですけども、その襖開けっぱなしですよ。でテレビの部屋に来て、そこでテレビつけたら、電気つけてテレビつけて、音があるでしょ。まだ昼間なんですよ。でどうしても今の方って仏間の方ってね、薄暗い感じがする。普段カーテンかかってて、さっきのぐにゃってなった大きなところのその飾りを見たんですよ。私のずっと見てるんですよ。今にもねそのお面だけそこから飛び出してきそうな、動いてきそうな感じがあって、もう恐怖におののきましたね。で遠目にですね見てるんですよ。それでもうねそのまんまね、私にそれ家を出たら、何時間かして家に帰ってきて、母親がもう帰ってきてご飯してるわけですよ。でも遅かったわねで、例のまた仏間のねサイドボードの上見たら、元の状態なんですよ。これは怖くてですね、でもうその日以来もうそこの部屋に行けないですよ。で何か用事があって行かなきゃいけない時はそこを見ないの、絶対。もう怖くて。で実はそれを何日かして親に言ったんですよ。
じゃあ、そんなことあるもんかと、その一言で終わりですよ。でうちの姉に言ったんだ。姉はね結構その不思議な話とか心霊現象みたいなのが好きで、よくねそのあなたの知らない世界とかね、そういうのよく見てたんですよ。で姉に言ったら、でもそれあんたでもあったのかもしれない、私が見てもならないんだけども、ひょっとしたらその瞬間だけ何か理由があって何かあったかもしれないで、真剣に考えてくれたわけですよ。で私もそう言われるとさらになんか怖くなりましてね、なんでお面が色も変わって表情も変わってまるでこう動くんだろう、もう何か言ってた感じがするんですよ。でもねそれ非常にね恐ろしかったですね。私に対しての好意的な感じがないんですよ。あくまでもこっちの世界に引きずり込んでやるぞお前みたいな感じがしたんですよ。俺は怖かったですね。でも後に振り返ってそんなことはあるんだろうかと、本当にもうなんか夢でも見たのか、子供のその幻覚というか、そう見た気がする。何かと何かを重ねちゃってる。テレビ番組とか映画とか、また友達の話とか夢で見たものとか、何かをこう重ね合わせてそれがそう見えたっていう可能性もありますよね。であとですね、その同じその仏間サイドボードに関してもう一つね、同じ頃に怖い体験があったんですよ。そのサイドボードの下、その辺畳の部屋なんですけども、そこに何かを絨毯か何かを敷いて、でその上にサイドボードを置いてたんですけども、その下これぐらい空いてるんですよ。下がね空いてるんですけども、その床からサイドボードの底までがねこれぐらい空いてる。何気なくゴロンに寝転がってそこを見たんですよ。多分その時に私レコードが何か聞いてたんだ。おそらくねそのテレビアニメとかね、何かその変身ヒーローものとかのね、何か結構レコード持ってましたから、そのレコードを聞いてね、でクイズウルトラマンとか仮面ライダーでしょうかね、で聞きながらね、なんとなくそのサイドボードの下の隙間をポーンと見たんですよ。そしたらたったこれだけの隙間にこんな小さい人間がいるんですよ。ご視聴くださった方分かると思うんだけども、夢の中で見た黒金の塔っていうその動画で紹介した生命感のないこう小さいものたち、それと同じものがですねそのサイドボード下にいたんです。なんだこれ、なんでやつがいるんだと、あれ夢の中のやつがと。でそれがこっちへね槍みたいなものを持ってダダダダダダってこう来るんですよ。攻めてくるんですよ。うわー飛び起きて逃げましたよ。でまたそのテレビの部屋に行って、そこからこうしゃがんでそのサイドボード見たんですよ。いるんですよ。って妙な表情あったのかないのかわからないんだけども、で自分の中にこう入ってくる感じとしてはこういう感じ、ものすごいですね殺意と悪意を持ってる、こっちに対して。夢の中で出たやつら小人、これ現実世界でも私を狙ってたんじゃないかな、やつら何者なんだとものすごく思ったんですよ。この前の夢の話の時にはこの話はしませんでしたけども、2回か3回その夢を見た状態で私それ見たんですよね。でもね現実で見たのはそれ1回きりです。だからそのサイドボードの下ももうそれ以来その下の隙も見られない。で棚の上は例の沖縄とオーナーのそのお面があって、それを見られない。もうねサイドボードは怖くてたまらなかったんですね。でやがてその家を引っ越してですね、でそのサイドボードは別の家の、居間に入ったわけですよ。そうなるとねもう飾り方も親が変えたんで、同じサイドボードなんだけども全く別のものとして私に映ってましたね。だから沖縄とオーナーのお面も別の場所に飾ってるし、その隙間なんかもね、その前ソファー置いてあってだから実際の隙間見ることもないし、中学生とか高校生になって隙間なんかこう見ませんからね。だから本当頃ならではの現実での恐怖体験、怪奇体験というかそういう感じがしましたね。ただその幽霊をこの前話しましたけど、私幽霊見たことない。幽霊を見たとかっていう心霊現象みたいなね、例えばそのポルターガイストを目撃したとかね、心霊写真撮ったとかね、何か映り込んだとかっていうようなことは一切私ないんですよ。だからただそういう妙な奇妙なね体験、不思議体験みたいなものはねやっぱありますね。でも今回ね、こういうチャンネル始めてお話いろいろしてると、やはり
皆さんねこう割とこう怪談とか怖い話がやっぱりお好きなようでして、やっぱり多少でもねこう反応がいいわけですよ。で何かないかなって今思い出してみたらあるんですよ、こんな話がね。ちょっと不思議というか、それは子供のその幻覚だろうみたいな感じに思えるような気もしなくもないんですけども、ただ当時としてはね私怖かったな、本当に恐怖でしたね。そういう体験がありましたよ。恐怖体験といえば恐怖体験なんですけども、心霊現象とかに近いようなとか不思議な体験っていうことではないんですよ。ただこれもね、生まれて初めての経験で、それ以来これだけすごいのはなかったなと、その時が一番すごかったと今でも思うんですけども、雷の話をですねちょっとあと一つ付け加えようかなと思ってます。ただ心霊現象っぽいような怖さはないんだけども、ただ実際問題怖かったんです。雷の話。雷って落ちる時落ちるでしょ。でだから家には落ちないとか言いますと、避雷針があるとかね、あと自動車には落ちないとかっていうね、いろいろありますよね。一度ねうちのおばが言ってましたよ。大雨の日に国道を車で走ってて、その時にちょうどその工事をしてた。その大雨なもんだから急にほら水が出ちゃって、道路がね冠水してるんですよ。道路整備の方とか警備の方が来てね、その時にこう指示が出るのを待ってた時に、ちょうど国道のその横がですね山で杉の木がたくさん生えてたんですよ。ちょうどそこへ雷がバーンと落ちたらしいんですよ。するとその杉の木から一瞬でブワーって火が出たらしいんですね。これでみんなが慌てて車から逃げるとかね、そんなこと聞いたことありますよ。あれはすごかったと。一瞬で火がつくんだと、怖いぞと、あんな風な形で山火事も起きるんだとかって言ってましたけどもね、あれは恐怖でしたね。ちょっと消防車来たらしいですよ。だからその雷って結構怖いですよね。何か雷がね、何か我々人間に対してこう何かこう益するものがあるのかと、ただエネルギーの浪費じゃないかと、巨大な熱と光で音でそんな無駄なものだみたいな感じしますけどもね。だからこれで高校生の時ですよ。高2かな、雷がですねどうもね私ん家の家の真上あたりにいたらしいんですよ。その上空にね、分からなかったんだけど、確かに大雨だった、すごい豪雨でして、夜中ですね、夜中のね2時ぐらいですよ。寝てたらねものすごい音で目が覚めたんですよ。それがよく雷ってほらゴロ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 とかピシャピシャピシャーとこんな感じですよね。遠かったら光りますよね。光ってからしばらくしてからゴロゴロゴロとかね、また近ければピカッて光ってすぐそのピカッブシャーブシャーブシャーみたいな感じ。ところがですね、もう真上にいる時って雷だなと思えないんですよ。私何で目が覚めたかというと、当時うち結構大型犬か親が飼ってたのでね、使ってないその大きなその犬小屋とかですね、家のその庭の外とかに置いてたんですよ。でちょっと家がこう斜面になってるとこ、いわゆるその分譲地のとこなんでこう斜面があるんですよね。でその斜面のとこに勝手にね親が使ってない犬が置いてたんですよ。結構木で作った大きな、まるで私思ったの、その犬小屋を誰かがこう持ち上げて、そんな人いないんだけど重いし大きいから持ち上げて、それを自分の家の天井そこに上からバーンって叩きつけたみたいなイメージがすぐしたんです。どういう音かというとドーン、あんま大きな声出せませんけどもね今ね時間帯的にねこうなんていうかな、こうズドーンなんですよ。まさにズドーン、ゴロゴロピシャーとかギャーゴロゴロじゃないです、ズドーンなんですよ。しかも家を入れるズドーンって、だから何か巨大な大きなもの、岩とかそういう大きな重たいものをですね、しかもかなり大きなもの、重たくて大きなものを上からまっすぐすごい力でダーンってぶちつけたような音なんですよ。ズドーンって。でそれではーっと目が覚めて、なんだって犬小屋をぶちつけたのかな、できるわけねえだろうかと思って、で怖かったからね、なんだろうと思って、で当時私の部屋のそのガラスはでもすりガラスだったんだけども、カーテンパッと開けたんですよ。じゃあ雨がすっごい降ってるの分かるんですよね。そうしたら
さらに次の瞬間ピカー光ったんですよ。真っ青。光ったと同時にそのズドンピカズドーンがまた始まったんですよ。うわーでベランダからまだ開けた。で見たら雨、音、光、これ雷かと。雷の音、こんな音なのか、これ真上にいるぞと。これって大事だなと思いましたね。なんていうかな、もうその雷の力でもうまるで地面が割れるような感じ、家が潰されるような感じ、それだけのその巨大な音なんですよ。しかもこれは多分この近所落ちてるなと思いましたよね。じゃあ案の定次の日その同じ分譲地の中のやつが言ってましたよ。どこそこに落ちたぞと、すごかったぞと。大きな木がもう真っ二つね。何度か雷怖い思いしましたけども、巨大な音はですね、もう一生に一度の体験かもしれませんね。もう真上にいたんでしょうね。でやっぱり言ってましたよ、その同級生なんか分譲地で住んでた。あの音は何だと。雷ってもう翌日は雷って分かってるから雷がねって言ってますけども、音が鳴ったその瞬間っていうのはみんな分からなかったって言ってましたよね。地震が起きたのかなと思ったって言ってましたよね。地震が起きて家が傾いたのかとかいうぐらいの衝撃と音だったって。雷ズドーンっていうその雷っていうのはもうこんなものがあるのかと、もう本当に戦争が始まったのかという感じでしたね。怖かったです。でそういう時って幽霊だとか心霊現象だとかっていうその怖さっていうのは吹っ飛びますよね。もう明らかにもう目前に迫った身の危険、そっちの方が怖いですよね。だからあれはね、恐怖体験以上の恐怖体験と本当に私思いますよね。よく戦慄すると言いますよね。まさに戦慄するんでしょうね。これよく雷が鳴って泣いちゃう女の子とかね、ちっちゃい子だとおしっこ漏らしちゃうとかね、よく聞くじゃないですか。あれあるなと思いましたね。私本当にビビった、ちびったかなと思ったぐらいビビりましたよ。家の中だからよかったものね。あれは怖かったですね。さあ今日のお話いかがでしたでしょうか。変わった話もあるもんでしょ、ね、お面がどうのこうのとか、小人が夢の中にいた小人が実際いたとかですね、あとそうかと思えば雷がすましくてその恐怖体験以上の恐怖体験だったとかっていう、いろんなねその怖い話ってあると思うんですけど、いわゆるノージャンルですよね。本当にただね、幽霊がどうとかね、 UFO がどうとかね、超能力がどうとかっていう、まさに昔で言うと目標スペシャル的なこと以外の恐怖ってやっぱあると思うんですよね。今ほらまた例えば映画のねリングとかね、またリメイクされたりとかですね、いろんなその恐怖の形というのはいろいろありますよね。今リングの話だからついでにしますけども、リングって映画が作られた時、話のコンセプトもすごくて、ビデオで貞子が出てくるというそういう感覚、あれはね本当怖かったですね。私ねあんまりホラー映画ってね怖くないんですよ。皆さんもそうかもしれませんね。実際見たら怖くねえじゃねえかっていうね。でもねリングを最初に見た時はね、久しぶりにいい映画に当たったなと思いましたよね。自分の中でホラーというか、オカルト映画が好きなんですよ。三大私の中で三大ホラーっていうのがあって、1番はエクソシスト、2番はオーメン、3番はサスペリア、ね、この3つ、これはねもうねその子供の頃からねもうこの3つは怖かったな。さらにあといくつかこれは外せないっていう挙げるとしたら、私はハロウィン、マイケル・マイヤーズね、ハロウィンね、あれが怖かった。あとこれだなと思えるのはファンタズムね、ファンタズムトールマンって背の高いなんか棺抱えるおっちゃん的で丸いこれ銀色の球体がヒューとか飛んでくるやつね、ファンタズム、あれ初めて怖かったな。あとはもうちょっと時代がこっちもう古いんだけどもね、もう少し間が空いてですね、パラダイム、これもジョン・カーペンター、ハロウィンと同じねが作ったパラダイム、あれも怖かったなと。でも日本のホラー映画ではね正直あまりねピンとくるもなかったんですよ。むしろ金田一耕助のシリーズね、あれがちょっとねオカルトめいた作りしてました。時代も時代だ、オカルトが流行った時代だからオカルトじゃないんだけどもオカルト風に作ってましたよね。特に八つ墓村なんかはね、あと
犬神家の一族もなんかオカルト的でしたよね。探偵ものっていうよりはオカルトに近かったね。怖かったですよね。だから日本のそのホラーってあまりねピンとくるものなかった。ところがそのリングは来たなと思いましたね。あれはね。あとはね2000年代になってからねやはりねその資料館、がやっぱり今あのシリーズを追いかけてますね。資料館シリーズね、そのエンフィールド事件とかね、悪魔が犯人なら無罪がなんかありましたよね、そういうやつで。あとそれに付随したそのスピンオフの作品、人形の話とかね。であとねそのシスターバラクね、資料館をねよく作ってるなと思いましたね。オカルトの要素がかなりありますからね。だからすごくね私にとってはね資料館面白いですね。また新しいシリーズがあると思うんでまた見たいんですけどもね、そのバラクの次続編ができるっていうね楽しみですね。あとはまあそのホラー系とかね、これ幽霊出ないんだけども、その化け物とか出ないんだけども、そのサスペリア2ね、サスペリアでも本当は前に作られてたっていうね、サスペリア2ね、殺人事件の話なんだけどもね、まさに横溝的な感じがするけども、あれもうどう見てもあれオカルトですよね。そういう怖さがありますよね。だからその非常にその恐怖っていうのは楽しいですよね。だからついつい見てしまうというかね。ただあんまりそっちにはまりすぎると頭の中がそっち行き過ぎちゃって、だからなんていうかな、ちょっと自分の中でねあんまりそっち怖い方に偏りすぎるといいものを逃しちゃうっていうかね、なんていうかな、神と悪魔っていうふうに考えた場合に、神の方の側にあるもの、スター・ウォーズ的に言うとライトサイド、光の方にあるものをつかめなくなっちゃって、その悪魔の側ね、ダークサイド、暗黒面、そっちの方のものに惹かれすぎちゃう。そうすると何かを見失ってしまうんじゃないかとかっていうね、ちょっと哲学的になって偉そうに言わせてもらってますけども、なんかそういう感じがねあるんです。だからあまり暗黒面の方に自分自身が引っ張られないように、そういう面を持ってますから、皆さんあると思うんですけども、あまり暗黒面が出ないようにですね、やはり怖いものであっても要は楽しいエンターテインメントなんだというふうになるべく捉えるようにしてます。ただ自分の中でのその実体験、その夢の話もそうね、黒金の塔とかさっきの小人で、そのお面がぐにゃ、本当にそんなことあったのかよと思うんだけども、そういうのはね消せないの、自分の中の恐怖の記憶がね。だからどうしてもねそういうのを思い出すと暗黒面に引っ張られちゃうっていうのありますよね。怖いのにね。あくまでオカルト映画なんか見るときにはうわ怖いなと思いながら、それはあくまでもエンターテインメントと思って見てますよね。真剣捉えすぎる。漫画なんかもそうね、後ろに100ドル恐怖新聞なんかね、そう悪いこっちの方に捉えすぎない、楽しいものなんだと思って捉えていくね、それが大事だと思いますよね。だから稲川さんの怪談聞くとかね、島田秀平さんのその怪談聞くとかね、その怪談話ね、桜金蔵さんとかのね、皆さんお話上手ですよ、うまいですよね。でもそのエンターテインメント、楽しいものとして聞いてる。真剣に聞きすぎちゃうと行っちゃうんですよ、ダークな方にどんどん行って、運まで吸い取られるような気がしますんで、だからそこはねそこと割り切って物事を捉えていくとね、それがこういう怖いものが好きな人の気をつけなきゃいけないところ。だからあまり心霊スポットの方に引きずり込まれてるっていうのは私はどうかなと思いますね。自分では行かない心霊スポットにはね。それで思い出した、友人がね以前行ったんですよ、心霊スポットに。そこじゃあ相当有名なとこっていうとこ行って、私その話を聞いた、行った翌日に聞いた、いわゆるチックマルともいつも話が出るね。でその心霊スポット行ったっていう、これまた今度別の機会にね恐怖の話の時にまたしましょうね。なんか後付けの方が相当長かったですね。はい、では今日はこの辺でお開きにしましょう。では最後のご挨拶させていただきます。さあ本日の動画いかがでしたでしょうか。またコメント欄にですねご感想とかですねご要望とかね、何か一筆どうぞぜひお書きください、ね、お待ちしておりますのでよろしくお願い申し上げます。でまた高評価ね、チャンネル登録とかぜひぜひお願いいたしますね。また頑張ってね面白い話を考えて配信してまいりますので、どうぞ長い目で見てやってください。よろしくお願いいたします。今日はどうもありがとうございました。おやすみなさい。